8月16日金曜日夜8時になりました。こんばんは、あかねクラブ FM 大阪のスタジオからダンスチームアバンギャルディをプロデュースしている振付師あかねです。はい、ということで、はい、お盆が終わろうとしています。はい、皆さんいかがお過ごしでしょうか。私もね、このお盆で32歳になりました。ありがとうございます。たくさんの励ましのメッセージ、そして泣かせるようなメッセージ、そしてまた本当にいつも応援してるよっていう温かいメッセージと届いてると思います。はい、すいません、あの収録が結構前なもので紹介できませんでも届いてるはずなので、ちょっと申し訳ございません。タイムラグが非常にあるんですけれども、来週ちょっとあのほんまにご紹介させてください。だってそんな嬉しいですし、でも忘れてたよっていう人はもう大丈夫です。あの今からでもいただけたらはい、誕生日はね1ヶ月あると思ってますのでね、はい、よろしくお願いします。いや、もう32歳になりましたのでね、もう立派な大人だということで、30代に入って2年が経ちました。もう2年が経ったんか。はい、3年目ですけれども、多分。体の問題、体にはそろそろやっぱりいろんな不調も出始めているね。あの、30代になって、あの、すごく体が硬くなりました。うん、それはでも多分日頃のストレッチがしてないせいだと思うんですけど、私子供の時から、あの、体めっちゃ柔らかくて3歳からダンス習っているので、ずーっと柔らかくていい人生だったんですけど、多分もうなんか振付師になってから、別になんかそんなに自分自身をそのストレッチしたりとか、訓練してなさすぎて、ほんまに体が硬くなりました。だから今年、っていうか、32歳の抱負は、ちょっと柔らかくなって、ちょっと締まった体になりたいなっていうことと、あとは、やっぱり、人に優しく、そういう風にできる一年にしたいです。はい。なれないかな。でもなりたいですね。はい。32歳頑張っていきたいと思います。ありがとうございます。ということで、今週のあかねクラブございますよ。あ、ございますじゃなくて、アバンゲルディのおかっぱトークもありますし、新入部員候補も、のコーナーもございますので、皆さん最後までお聞き逃しなく。では、今週も夏ソングをかけていきたいのでございますが、やっぱりね、夏と言ったらね、先週に引き続きレゲエやいうことでね、はい、私が、まあ、若い時というかね、学生時代にね、めちゃくちゃ聴いてた曲を、ギャンギャン流したいと思います。はい。すごい悩みました。今日もね、流そうかなって悩んだんですけど、ちょっとこれ懐かしすぎるから困っちゃうでしょ。はい。では、1曲目。ニンミで、愛なり、こちらにします。もうこの歌は着々した。もう青春の、大好きな曲。あかねクラブ。FM 大阪、あかねクラブ、三月のあかねです。それでは、アバンギャルディの、おかっぱということで、今週はこのお二人が来ています。自己紹介お願いします。春音アバンギャルディと、長野アバンギャルディです。お願いします。久しぶりのこの組み合わせ。ね、確かに。って出たとき。そうですよ。嬉しい。あの時はね、なんかその、ドケチ話。ケチ話もいろいろ。倹約家でしたね。倹約家、ね。そうです。どうですかその後は。その後ですか、うん、なんか倹約エピソード。いや、結構ね、夏じゃないですか。うん、はい。結構夏ですよね。まあ結構夏でしょ夏に結構ね、バス代をケチるようになりました。何じゃのにバスって何えバスって何お風呂え、そういうことですか？あ、バスですよ。あ、文章。ごめんなさい。ちょっとごめんなさいね。ちょっと英語に、ね、お風呂のバスかと思っちゃって。おしゃれですわ。うん、はい。バス代をケチるようになって、なんで？バスに歩くんですよ。なんで？汗をかきたくて。
いやあと、まあ、暑いのがめちゃくちゃ苦手だから、その暑いのになれようと思って。なんでそれね。するトレーニングしてるんや。トレーニングがてらに。バカですよね。でもわかる。ちょっと私実は、もう、まあ、なんていうの、最近っていうか、まあ、ほぼほぼ、タクシーでしか移動してないんですよ。リッチですね。ね。リッチだわ。とかじゃなくて、なんか、時間を無駄にしたくないし、それは確かに荷物多いから嫌なんですよ。肩ポルシーって、こう、ともあり、まあ、タクシーで移動することが多いんですけど、ちょっと今日は暑い、外を歩いて移動したんですよ。10分ぐらい歩いたかな。それでもう汗だくで、汗かいてなんかすごいスッキリした。いや、わかります。はい、なんかすごくいつもクーラーの効いた部屋で涼しく汗もかかずに過ごしていたので、なんかこう気持ち的にちょっと下がってたんですけど、汗かいて、なんかちょっと元気になったんです。わかります。そういうのもあるんですかね。なんか、ドMなんですかね。汗かいてるわ。なんですかそれ。怖いですね。ね。楽しくてハマってます、散歩に。ですか。でも熱中症には気をつけてください。そうですね。本当にね。飲みます、水を。水とか、でもなんか最近なんかのテレビで見たのがさ、なんか、筋肉ある人の方が熱中症になりにくいとか。筋トレしよう。なんか、わかんないですけど、筋肉には、水分量が多く含まれてるっていう話で、を中山筋肉さんが言ってました。もう信頼しない。そう、信頼と実績が。逆になんかないらしい。水分を取り込む力が。だから、バテちゃうんや、そう。夏バテしやすい人は、ぜひ筋トレをって言ってましたよ。そうです。やりましょう、皆さん。はい。うるさいな。もうめっちゃでかいちょっと離れようか。ちょっと離れるわ、一回。さすが。はい、ということで。あ、お盆ですけど、いかがお過ごし？お盆は。お盆ですね。お盆ですよ。お盆。お盆のさ、もうお盆終わったんか。お盆終わり。お盆は終わりました。多分明日、明後日とか、みんな土日過ごしたらまた仕事かな。そうですね。今年のお盆は長めかな？知らんけど。わかんないです。あ、でも15日が海の日なんで。そうなんですか？はい。ちょっと、16日から。ああ、そう。じゃあ今日からお仕事の人行ってたかも。頑張って。お疲れ様でした。お疲れ様。何やねん。お盆とか、どういうご予定で？私は、長野県に。お盆に行く。お盆というか、はい。お盆私仕事するのでもない。ちょっと待ってください。ちょっと待ってください。ちょっと待ってください。違う。一人営業してるかもしれない。15日。やめ営業 ?15 日海の日間違えました。何しとるの営業しました。7月見てました。めっちゃごめんなさい。めっちゃ間違えてた。海の日ってなんかないよね。山の日やな。No。なんか私もさ、カレンダー見てたけど、これ、何やっちゃうのと思ったら。すみません。しかもさ、意味わからんな。長野県行ったってさ、もうその、行った話やのにさ、そうだ。どういうこと？マシターが正解でしたね。マシターが、でしょ？お盆。うん。あ、長期休暇にってこと？そう、はい。長期休暇に。この子、何言ってんの？ずっと何言ってんごめんなさいね。放送事故です。そうでした。はい。未来かけ、未来かけ。申し訳ございませんでした。ダイアナさんはお盆は？お盆というか、休みの日に、夏休みに、夏の県に。行ったんですか？何しに行ったんですか？ヤギの散歩をしに。何撮ってるんですか？いや、近くの牧場です。待って、なんで長野県に行くんですか？おじいちゃん家がある。そうです。はい、おばあちゃんのお家に、はい、遊びに行って。長野県なんや。で、何したの？ヤギの散歩。あ、湯の手づかみ。ああ。そんなつかめるん？手で。つかめないです。んこのね、ザルみたいなもの。手ちゃうから。
でも、ガッって手でやろうとしましたよ。でも無理やった。え、普通に本場の人は。本場本場か何でわかんない。なんていうの地元の方は手で掴んでますか男性は掴んでました。やっぱでも握力、握力。握力いるんや。そりゃいるでしょ。逃げちゃうから。そんな経験をしてきたんですか？小学生の頃とかも行ってたので。踊りに行ってましたよ。いいなぁ、里帰りしたかった、私も。でもなんかほんまに、ちょっと休みの日もどこにも行きたくなかったのって。そうですね。こもってたけど。暑い。え、でもね、それで言ったらほんまにお盆、うちらお仕事だから、お盆も何もないよな。確かに。はい。ダメです、やるとりで長野県行ったら。ちょっとなんか、やると。疑惑一人だけ一人だけそうなると思ってびっくりしましたけどそうね明日もねサマソニーがありますからはいそうだから頑張らねばならぬですね楽しみですね、うん、はいということでじゃあここで一曲いきたいと思いますはい私からじゃあ別に言うなんで春音から行きたいんですめっちゃ勇気あるですけどすごいじゃあ春音からお願いしますそうこの休みの期間に、月9を一気見しました。へ、う、ぇ、ん、放送されてる分まで。海の始まり。ああ今やっそうです。はい。見た。私も。主題歌です。うん。バックナンバーさんで、新しい恋人たちに、どうぞ。FM 大阪、あかねクラブ、振付師中江です。今日のおかっぱトークは、春音アバンゲルディ、長野アバンゲルディが来ています。お願いします。ということで、ということだ。ちょっとニャンチュみたい。ということだ。ということだ。おやで。ということだ。かわいいな。まあでも、だけどや、ニャンチュだよ。ニャンチュ。ニャンチュ。誰でもできる。何メッセージをご紹介したいと思いまーす。はい。富田林市の久江吉さん。はい。あかねさん、アバンギルディちゃん、スタッフの皆さん、こんばんは。こんばんは。はい。2週前の放送でございますが、あかねさんの好きが大爆発していて、とても楽しく聞かせていただきました。好きなことを語るあかねさんはほんまにそれが溢れていて聞いてるだけでめちゃめちゃ楽しいのですと。楽しい。あかねさんの好きが思いっきり語れる時間もっと増えたら嬉しいなと思いましたって言ってくれました。そう、確か2週前はですね、2週前やな ?3 週前になるの ?2 週前か。2週前は、そう、私が27時間テレビに出演して、はい。で、そのダンスがすごい楽しかった。審査したんだよね、審査に。ダンスされてましたね。そう、したんでございます。それが楽しかったっていう、良かったっていう話をしたんだよね。素敵でしたよね、本当に。でも好きが思いっきり語れる時間って言ってるよ。なんか先週もね、私ね、そう、最近ハマった地面師たちっていうネットフリックスのドラマの話を、好きな話をしたよ。語りました、ね。語ったな。でも、じゃあ、それで、言うと、うん、あ、ちょっと、これも、ちょっとだけ選手もチラッと言ったんだけど、はい、その、ネットフリックスで、見た、その、ドキュメンタリー、え？なんていう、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 ドキュメンタリーっていうか、あー、なんて、番外編？違う。なんちゃら、恋愛リアリティ番組になるんかな、ほぼ。はい。ボーイフレンド。はい。うん見ました。え、見ました。え、ちょ、全部は見切れてない。もう見れるじゃん。じわじわ見ていってますね。そう、男の子たちが、一つ屋根の下に暮らして、まあ、恋愛に行くのか、まあ、友達に行くのかとか、すごい。まあ、その自分のセクシャリティについて語ったりとかするんですよね。そう、で、なんか、それを見て私すごく、なんかなんやろな、考えさせられたっていうか、もう反省したところがあったんですよ。そんな番組なんですか？なんでですか？なんかな、もうその番組に出てる男の子たち、みんなめっちゃ優しいんですよ。確かに。わかる？なんか、ちょっと、まあ、なんて言うの、ああやって同じ部屋、同じ家で、こう、シェアハウスもしてて、で、あとなんか、ちょっとこう、
そう言ったら今までいろんな、そう、リアリティ番組みたいなのあった中で、はい、シェアハウスまではあるんですけど、うんうん、なんか今回、その、ボーイフレンドは、うん、なんか、コーヒーショップを、はい、経営するみたいなのがあって、そう。なんか自分たちでね、メニュー考えて、そうで、店の名前も考えて、練習して、そう、自分たちでトラックを動かして、うん、その場所に、あの、売り場に行って、うん、何円売れるかみたいな感じの、やんねんけど、そう、でも仕事場の人の、なんかこういうと、なんかいろんな見えてくるやん。ああ、はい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 、はい。こんな人なんやとかって、そういうのを見れたりする感じなんですよ。でも、まあやっぱり一つ屋根の下に住んでるから、いろんななんてやろうな、ストレスもやっぱりみんなあるし。だけど、そんな中で、なんかみんな優しくて、思いやりがあって、人のことをすごく考えるし、みんなめっちゃ年齢も若いのに、なんかめっちゃしっかりしてるんですよ、考え方も。すごい考え方が本当に、しっかりしてる。そうなんです。なんか私、あやほややわと思ってます。そう、なんか自分の生き方っていうのも、笑ってんのですか？なんか、全然、なんかなんていうの、自分らしく生きてるなって思うし、で、なんか人への本当になんていうの、かける言葉が優しくて、ああ、確かに。なんかちょっとやっぱピリつくシーンもあるけど、はい、そこに、なんか優しさが入ったら、なんか収まるんです、丸く。だから、すごい見習ったっていうか、なんか、私もよくみんなになんかピリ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 、ぶち切れちゃう時が多いけど、なんか優しさを持ったら、いや、円滑に行くことだってあるんやっていうのを学びました。さらに、なので、ちょっと意識して。なんか怖い、優しく。しないと思ったし。でもなんかすごい、めっちゃもう良かった。良すぎた。だからそういう、なんか普通に恋愛としても見れるけど、そうですね。なんかめっちゃ、しかもみんなイケメンやね。わかる？そう、わかるよな。なんかそれで余計にめっちゃ見れた。そう。超良くて。見ます。見て、早く寝て。座って。本当に入るべきよ。だからまだ契約できてない。してください。早くしてください。それが結構、そう、最近ハマった中で、地面師たちも良かったし、ボーイフレンドも良かったから、ちょっとその好きで、すっごい楽しい、この1ヶ月過ごせたって思うぐらい、もう一回見たいと思うぐらい。超ハマった。そう、それが私の好きなこと。ほら、何ある？二人は。好きなこと。好きなこと。ちゃんは？好きなことは、最近、うん。ガリにハマってて、お寿司のガリ。なんでガリがほんまに美味しい。はい。コンビニとかでこの一本漬けが、大人すぎてそれを。なんかさ、お寿司屋さんのああいう、かけてるのじゃなくて？のも好き。あ、のも好き。え、丸ごとってどうやって売ってるの？一本で売ってるんです。細いの？はい。どうやって食べるの？サラチキンみたいにスティックタイプなんで、そのままいける。ちょっと待って、赤色？ピンク。ピンクや赤やん。ええー、紅生姜ってことやん。紅生姜も好き。え、紅生姜じゃないんそれ。違う。ガリ。酢漬けみたいなしてるってこと。はい。大人やな。大人なん？私食べれないんです、ガリ。私もガリ、生姜苦手。そう。だから私、薬味全部嫌い。もったいない。ほんまに、私、ゆず胡椒しか食べれないです。いや、それは七味は。あ、食べれる。そう、あ、でも七味が好き。七味はちょっと、山椒とかも苦手。そうね。いい、生姜は？いや、ちょっと変な感じ。そう、わさびとかも乗って。からしも。からしも。苦手。午後一に。ああ、いや。そうやったら柚子胡椒かけた。柚子胡椒美味しい。ダメ。ゆちゃん大人やな、味覚。大人じゃないけど。パクチーは？パクチー大好き。ああ、じゃあだからちょっとそういうのが、そういうちょっと匂い系のやつが好きな人。私匂い系全部苦手。シナモンは？シナモン。え？あんまり好きじゃん。でも、チャイティーラテを飲める。大好きあれ。シナモン？シナモン。チャイ。チャイは、チャイめっちゃ、で、スタバは私チャイティーラテしか飲まないです。そうなんだ。なんかたまにほんまに頭がなんかグラグラするっていうか、なんか冴えないなーって時は、チャイ飲む。チャイティーラテ飲んだらぶっ飛ぶ。ぶっ飛ぶ？大丈夫それ。怖いよ。ベンチで飲む。いいんで、そう。おわ。うん、なあさんは？私は、それで言うなら、最近、ソイラテにハマりました。豆乳？ソイ。豆乳だ。豆系を克服して。苦手なんですか？もうなんかめっちゃ嫌で。なんか豆乳のヨーグルトとか今めっちゃ朝に食べてました。枝豆も？枝豆も好きになりました。
パン？え、ちょっとなんか、なんか、汚い人いるん？え、ここにいました。え？ありえへん。枝豆ってさ、うん。始まった。え、始まった。言わんときな。ね、なんか私、実は、ちょっとさ、違う、去年か、うん、あなたは、小学5年生により賢いのっていうクイズ番組やってたじゃないですか。はい。その時にいろんな、クイズの雑学を覚えたんですけど、はい、ちょっとこれ、はい、知ってる話なんですけど、はい、何ですか枝豆は、進化したらどうなるでしょうか。あれ、進化するんですよ。進化、うん。はい。お花に似るなる違う。違うんです。違う。正解はどうぞ。もやし。違うよ。なんだっけ違うよ。大豆。もやしじゃない。もやしよ。もやしはもやしは知らん。え、けど。さあ、大豆って全然ちゃうやん。違いますよ。色も形も大きさも。全然違います。違うやん。うん、でも、枝豆が成長したら、大豆になんね、うん。な、大豆ってさ、大きい豆って書くやん。大きい豆。小さい豆は小豆やん。だから、小豆と思わん？思います。確かに。ねんで。枝豆やねん。え？大豆の赤ちゃんは枝豆やん。枝豆から大豆？じゃあ、枝豆食べてたってこと？枝豆から納豆になるってこと？そう。え？どういうふうに何が素敵なのえ、すごい知らん人多いと思う。私は小5クイズで覚えてん。え、すごくない？知らないです。なんか、枝豆ってカチ、なんかカリ、なんか食感あるやん。カリっていうかなんか食感あるやん。食感あるやん。うん、食感。そう、美味しいやん。美味しい。でも、大豆はふにゃんって感じやん。あ、わからへん。でも、かん、そうなのかな。もろろろです。え、わからへん。あれ、どういうのが。どこが、大豆ってあれ食べへんな、そう言われてた。確かに。あ、豆分けのあれって大豆です。大豆、大豆。あー。でもなんかあれカリカリやんな。カリカリ。どうなってんや。ちょっとよくわからへんけど、実は。素敵です。そうだよ。ええー。もやしは、もやしはどういう。もやしこそお花じゃない。もやし、もやしこそお花だよ。絶対違う。仲間ですって。大豆。え、もやしは、もやしは大豆ですかっていう質問ですが、もやしや枝豆は成長途中の大豆。いや、じゃあ一緒や。一緒や。やだー。せー。不思議。枝豆、どういう流れなんやろな。枝豆が一番、あれですか？チビ？チビかな。緑やしな。うん、あ、確かにね。うん、成長途中、緑。大豆、枝豆、もやしの順番は、いくで。大豆や枝豆ものと同じです。大、え？ちょっと待って。何？怖い。え？大豆が発芽して、そこから芽が伸びてきたものがもやし。え、じゃあ枝豆は？もやしが成長し大豆になる前の未成熟期に収穫された緑の若いのが枝豆。あ、じゃあだからこういう順番。枝豆、はいはい、大豆、もやし。もやしよ。最終的にはもやしちゃんってことや、もやし。おじいちゃん。おじいさん。じいさん。おじいさん。じいさん。確かに。枝豆子供で、2番目が、大豆がお父さんで、もやしがじいさん。すごい。もう知ってたね、もやし。なんか聞いてた気がする。あら、そういう感じなんかな。またこれで一つ賢くなりました。なんで？賢くなったかどうかは知らんけど、そういう雑学があったっていうのを、ソイラテから。話が広がりました。はい。ソイラテ。豆にはまってます。豆にはまってんの？豆にはまってんの？豆豆、大豆、納豆。そんな好き？そこまで言える？はい、納豆大好きですよ。納豆こそ、日本の宝。そうだな。でも納豆は美味しいな。うん。はい。ということで、クエヒチさんのおかげで好きがいっぱい。すごいね。語りましたね。語りました。はい。もうこれも最後に一つ。はい。滋賀県のパパチャンマンさん。うん。アカネさん、アバンゲリーの皆さん、こんばんは、と。こんばんは。皆さんが今までに腹抱えて大爆笑したというエピソードがあれば教えてくださいって。あれ？何？最近私笑ってたよな、めっちゃ。笑ってましたね。めっちゃ腹ちぎるぐらい笑ったんだっけ？涙流しながら笑ってた。え、何？絶対やんねん。あれ気がしたよな。もう。忘れた。何やった？
て。でも、私はその、私の海外のライブの時の MC で腹抱えて笑ってるわけでした。そう。ない。長野さんはい。長野さんの、うるさすぎる MC で、確かに。音割れ MC。音割れ MC で笑ってる赤見さんの。もっと笑ってた気がする。最近めっちゃ涙流しながら笑ったの覚えてんねん。なんだっけ？なんでさ、そんなに人間ってさ、忘れちゃう。いいこともさ、悪いこともすぐ忘れる。忘れちゃう。いいことは特に忘れてしまう。そう。楽しかったな。私、いいことよりも、悪かったことをすぐ忘れて。忘れちゃう。私でしょっちは。でもなんか、うわ、あんなに泣いて笑ったのに、最悪、うん。楽しかったなっていう記憶はあるんですよね。でも私、腹ちぎれることなんか年間何十回ってあるかも。確かによく見る。めっちゃゲラなんですよ。うんうん、どうですか最近笑ったエピソード。最近、もう記憶がない。かも。夏バテ。夏バテして記憶がないです。ひどい。はい。ないということで。毎日腹抱えて笑ってます。そう。あらら。あらら。はい。ということでね、ハッピーに生きていきましょう。はい。ちょっとまだまだね、もうほんまに、しょっちゅうお見舞い申し上げますよ、ほんまね。この。はい。折り返し。折り返し時点なのでね。確かに、本当だ。半分。まだまだ暑い日続くけど、頑張っていこう、うん、頑張りましょう。はい、ということで、先ほども言いました通り、明日はサマソニーのオープニングアクトで出まーす、うん、はい、明日ですね、はい。東京でございますので、ね、はい、もし見る方がいましたら、ぜひ、ステージ見に来てください。お願いします。そして、2週間後、8月31日ですね。はい。はい、これ、じゃあ、長野さん。はい。香川県で初めてパフォーマンスさせていただきます。はい、第1回河北マリンフェスタ in 香西が8月31日土曜日夜7時半から行われます。ということですが、まあ、だから8月31日ってことは、はい、ほんまの最後の夏休み、うん、イベント、夏休み終わってるかもやけどみんな、はい、最近はね、早めに、ちょっと早め切り上げてるもんな。うん、確かに。でもなんか、そっちの方が良くないですか？学校行ってる方が。なんかまあ。友達にも会えるし。確かに。会えちゃう。なんか、暑いやん、家おっても。電気代かかるだけ。確かに。そう。で、それこそ、保護者の皆さん。うん、親御さんたちは。ご飯とかね。作らなきゃね、子供おったら。確かに。どっか行ってくれっていうぐらいさ。言われてました。どこ行くとか言われるの。うん。はい。嫌だよな。もう息がこうって言われましたもん。そうやで。だから、最後。だから、ちょっと、はい、香川なので、関西圏の人たちは、ほんの気持ちね、うんうん、小旅行だと思うので、うん、はい、31日土曜日なんで、はい、日曜日なんで、最後の息抜きに。そういうことで、あるし、無双もある。うどん食べたい。欲しいものいっぱい。そういうことです。なので、皆さん、見に来てください。いきます。はい、ということで、今週も、あっという間に終わりました。じゃあ、最後に長野さん。はい。夏ソング？はい。あ、夏ソング？夏ソングやろ、そりゃ。これ、むしろ、ちょっと、なんだよな、大体夏やろ。こんな。ちょっと待って、ちょっと待って。相場の夏ソングやろ、これ。夏ソングかけんねん、こんな今。冬ではない。何かけるん？これ読み方合ってるんかな？どうぞ。ベリーズ工房って読み方ってます。合ってるな。ベリーズ工房の夏ソングあるよ、そんな。私、サブカルが好きじゃないですか。よし。で、小さい頃からよくね、アニメを。ベリーズ工房に友達おる。夏ソングといえば私これなんですよ。本当に。もう小さい頃から見てきた大好きなアニメの主題歌なんですけど、エンディングかな？早く言って。はい。ベリーズ工房さんで、マジボンバー。何の歌？サッカーアニメの。サッカーアニメ？はい。何？キャプテン翼？あれじゃない？何？ナズマイル。ああ。うん。歌詞からして、夏じゃんって言うんで。夏じゃんって。夏ソングなんですよ。稲妻イレブンの、何？主題歌？主題歌ですか？エンディング？
あんまり知らんよ。どっちだっけ？ちょっと待ってくださいね。さ、見てたってこと？子供の時。見てました。え、サッカーのアニメを？はい。なんでリアルタイムで見てました。なんでなん？面白すぎて。キャプテン翼見るようなもんってことか。超次元サッカーです。エンディングです。エンディングです。エンディングです。もう一回、もう一回見せて。いいですもん、ね、お兄さん。全部使われてます。恥ずかしい。さようなら。バイバーイ。ありがとうございました。